さんこんにちは。地域おこし協力隊の山田です。7月から放送が始まりました。アビラでつながりたい。前回の放送では朝日メロンを生産している林出雄一さんのところに取材させていただきました。驚きやなるほど、メロンの奥深さに気づくことができました。私だけではなく視聴者の皆さんにも朝日メロンの知らない一面を知ってもらうことができたのではないでしょうか。今回お邪魔しているのは安平町早北瑞穂で農産物の生産をしています高林農園に来ています。それでは農園のオーナー高林さんに登場していただきます。高林さんお願いします。はい、はい、こんにちは。はい、今日は何をどんな畑を見せていただけますか。はい、今日はですね、今ちょうど収穫時期になってるかぼちゃなんですけど、かぼちゃをの畑で見に行きたい、見てもらいたいなと思ってます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それは一体どこになりますか。どこにですか。ちょっとこちらの方で一面なんですけど、はい、一面かぼちゃ畑の、はい、すごい場所です。たらじゃあとりあえず今回かぼちゃということなので、はい、ちょっと畑入ってみますか。そうですね、お願いします。はい、今回取材に協力いただいたのは早北瑞穂にある高林農園さんです。家族を中心に農業を行っており、今回取材したかぼちゃのほか、じゃがいもやトウモロコシ、お米など様々な農作物を生産しています。それでは取材の様子をご覧ください。高林さん、ここまで入ってきたんですけれども、ここにあるかぼちゃの種類を教えていただけますか。ちょうど今これぐらいが、ここの茎が白くなってるこれぐらいがもう取り頃なんですけど、これが、エビスかぼちゃっていう、はい、かぼちゃで、うん、一粒にだいたい1個か2個ぐらいついたりして、うん、でゴロゴロその足元とかにもいっぱいありますね。はい、そのまま江庭に行って、江庭から九州の方まで、他に、今度こっちのもう少し行ったところから、はい、恋するマロンっていうかぼちゃがあって、もうちょっと緑っぽいところが、栗将軍って言います。取る順番にっていうか、うん、で植えて、でここはこっちは箱詰め用で箱に詰めて、市場に送ったりして、で向こうの方のやつ、恵比寿は加工用で、うちは加工用といろいろそうやって分けて出してます。かぼちゃの食べる、時期的に恵比寿っていうのは取って1週間後から約1ヶ月の間に食べた方がいい。から1ヶ月の間、で、恋するマロンとか栗系の栗っていろんな栗ってついてるやつは、そっからだいたい3ヶ月間ぐらいが美味しく食べる。なんかオレンジの部分がなるべくないやつの方がいいのかなって勝手に思っていたんですけど、それは全然関係ない。関係ない。全然関係ないですね。関係ないですね。ただこうやって、はい、これの日陰部分が黄色くなったりオレンジだったりするんで、はい、逆に言ったらこっち側にある方が下なんで糖度高いんだよ。あ、そっか、糖度は下に降りてきて、上にして、はい、干したりするんで、それほどは関係なくなるんだけど。じゃあ家でカットしてそのオレンジの部分をひっくり返して干しといたら緑になるんですか。なります。かぼちゃ収穫してみますか。はい、よろしくお願いします。ここのヘタを、短めにして、はい、で早く乾くように、短くしすぎて、はい、中の肉が出ちゃうとダメなんで、あ、そこのところがちょっと難しいんだけど、少し
てで、ここの本当のこれを、この周りをなくすと早く乾く、なのでこれをポンポンってこれで手でポンポンって取るとこれで OK、 これぐらいで、うん、結構力が必要です、うん、の目安、あそうこういう風になっちゃうとアウトなんでそんなそう ちょっと今のはカットでお願いしますもう一個やってみた？それもう一個する。もう一個。慎重に。もう攻めちゃダメなんだ。素晴らしい。いかがでしょうか。十分です。はい、OK です。はい。はい、いっぱいになるまでってことでしたけど。頑張ります。痛い、少し運動不足です。痛い。今日は高林さんありがとうございました、はい、最後に何点かインタビューをさせていただいてもよろしいですか、はい、はい、ありがとうございます。まず一つ目は、高林さんが農家さん、農園を始めたきっかけを教えてください。うちの、父さんが体調悪くして、それから、働く農家をやるようになって、自分の思った通りにできないよりも、はい、自分で思った通りの農家ができればなと思って始めてます。ここは大変だなとかっていう面は、大変なのは今回みたいにやっぱり天気に左右されることが多いので、で毎年毎年が1年生なんで、本当にその同じ年は絶対ないので、その、天気に左右されないような畑作りというか、そういう部分もちょっと目指しながら今。ここは面白いっていう部分は、まあ、自分でもホームページでも売ったり、直売所でも売ったりしてるので、やっぱり直接お客さんに、食べていただいて、でその声がやっぱり美味しかったよとか、また食べたいっていうふうに言われるのがやっぱり一番の、醍醐味っていうか、だと思うので、そういうところがやっぱり楽しい部分で、エコファーマーっていうふうに歌ってますけど、はい、そこはなんかこだわりだと私は思うんですが、はい、そうですね、エコファーマー、なるべく、農薬、化学肥料とかもなるべく使わないようにして、で、肥料をほとんどやらなかったりとか、本当にあの中にいる微生物たちが頑張って作って、作物を作ってくれるようにしてるんで、はい、っていう風に頑張ってます、はい、消費者に一言ありますか？そうですね、うちら頑張って作ってる、直売所とかでも作ってるんで、出してるんで、そういうところでみんなが作ってる、うちらが作ってるそういう野菜を一生懸命、地元のものを地元で食べていただければなと思うので、はい、そういうふうに、食べていただければなって思います、はい、はい、ありがとうございます。今日は本当忙しい中、はい、ありがとうございました。第3回目のアミラでつながりたいでは、高林農園にお邪魔させていただきました。いろんな作物を育てている高林さんですが、今回は収穫時期を迎えている、かぼちゃ畑に来たんですけれども、こんなとても広い東京ドーム1個がすっぽり入ってしまう畑で、収穫は手作業ということで手間暇を実際に感じたことと、様々な種類のかぼちゃが同じ畑で作られていて、持つかぼちゃの持つ期間、なんか1週間だったり長持ちするかぼちゃがあったりという、そんなかぼちゃの知識も学ぶことができました。
今回は台風の中ですごい農作業忙しい時期だったんですけれども、高林さんには大変お世話になりました。ありがとうございました。